この胸はあまりにも多くの苦悩に押しつぶされて声を出すこともできない。もはや死をもってしかこの苦しみから逃れることはできないのだ。強く感じているときほど会えないとき激しい不安に苛まれる。ゼフィールは私のもとを離れ遠い空を駆け巡る。続く暗い道、きっとエウリデイチェは
後ろをついてきているはず。でも出口が近づき光が見え始めた時、オルヘの心は激しい不安に駆られるのでした。でもオルフェはついに後ろを振り返り、確かにエルビディーチェの瞳を見てしまったのです。気まぐれは残酷に運命をもてあそぶ。暗い岸辺を去るところだったのに、野蛮な手が彼女を死者の中に引き戻す。プリストジュエルのフェルナルカプリストプレタキテネストーブルゴールドラバルバルバルキアシェレモール。女神メガイラは耳が聞こえず、甘美な歌声も彼女には届かない。それでもオルフェは歌う。愛の神アムールよ、私の過ちはあなたがゆえです。彼女を気遣う思いが冥王プルトーンとの約束を忘れさせたのです。たったそれだけのために、なぜ地獄は報いとして二人を離れ離れにさせるのですか。どうかこの罪を私に償わせないでください。